バルディデントロは、イタリア共和国ロンバルディア州、ソンドリオ県にある、人口約4200人の基礎自治体。標準イタリア語以外では、以下の名称を持つ。ソンドリオ県北東部に位置するコムーネである。中心集落はイゾラッチャで、ボルミオから西北西へ 6km、リビーニオから東南東へ 13km、県とソンドリオから、 北東へ 48km の距離にある。コムーネ面積は約244平方キロメートルで県内で最も広い面積を持つコムーネである。領域の北側と南西部はスイスとの国境線となっている。隣接コムーネ隣接するコムーネは以下の通り。CH グレーンはスイスグラウビュンデン州所属を示す。自動車の通行可能な道路で結ばれているのは 西のリビーニョ、東のボルミオのみである。村の南部に源を発するビオラ・ボルミナ川を形作っている。イゾラッチャをはじめとするバルディデントローの主要集落はこの谷筋に位置する。ビオラ・ボルミナ川は村域東部のプレマディオ集落であった川と合流する。バルディデントローの長域北部はバルレディフラエーレとも呼ばれ、あった川の源流域である。あった川はアルピセット 峠の登録、バルアルピセッラに源を発し、長域北部を南東に流れる。バルレディフラエレには、あった川をせき止めて作られた人造湖カンカーノ湖がある。カンカーノ湖は、カンカーノダムによって作られたサンジャコモコと、その下流に後から作られた第二カンカーノダムによって、作られた第二カンカーノ湖という、二つのダム湖が連なったものである。イタリアの地震リスク階級では、 3に分類される、以下の分離集落がある、広域行政組織である、山岳部共同体、アルタ・バルテリーナ山岳部共同体を構成する、コムーネの一つである。ありがとうございます。